行くぞ兄弟。わかりません。ターン A だターン X だって。行くぞゴッドガンダーム。おお、それがゴッドフィンガーを持つ機体か。どうも、お前の腕前見せてもらおう。ゴッドガンダム、お供させていただきます。あんたの腕前見せてもらうぜ。俺は拳では戦わない。ウーフェイならお前と息が合うだろう。あの武装、ゼロのバスターライフル以上か。お前は誰だ。天下のモビルスーツ乗りガロードラン様がダブル X と共に助けに来たぜ。ゼクスが味方か。6番目のパイロットということか。ゼロ、いい加減ミリアルトと呼んでほしいものだがな。ようこそクルーゼ隊へ。俺は夢でも見ているのか。懐かしいなローキュー。時のいたずらも一興。石の上にも三年ってね。あれ違ったっけな。まあいつものように気楽に行こうぜガイ。頼りにさせてもらうぞロー。ブラクモガイ、針は返させてもらう。今回はそちらの依頼だ。好きに使ってくれロンドミナ。連邦との共同作戦だと？上の連中は何を考えてんだ。連邦とジオンでも協力できるはずです。その仮面はどうしたシャー。私に合わせる顔がないのか。あまり若者をいじめないでいただきたいな。またあったなシャー。この縁不思議とは思わんぞ。私がアクシズを去ったあの日から縁は失われているのだ。ハマン、貴様とはもう二度と関わり合いたくなかったのだがな。ハマン、貴様がジオン大君の名を継ぐ覚悟を見せるとはな。少しは変わったと思いたいか。私に従え。そうすればニュータイプとしての力を認め犬死にをさせずに済む。これから共に戦う相手に言うことか、ハマーンカーン。ハマーンカーン、あまり私を落胆させないでくれたまえ。口の聞き方には気をつけてもらおう。ハマーン、ような真似するなよ。柔道、なるほど。お前と私は互いに引き合うものがあるようだな。行きたい。まさか研究所で見たのと同じ。そうか、プルツーの妹。面白い。私はプルトゥエルド、他の何者でもない。そうか、プルツーの妹。面白い。この感じ、ショーアズナブルか。いや違うな。何だ。ジオンの理想を継ぐ者たちが望むのならば、私はシャアアズナブルになる。我々が敵対する理由など何もない。我々は同じニュータイプなのだから。そんなこと僕が決めることだ。貴様はジオンのものだな。私の志が理解できるならついてこい。敬礼ができず申し訳ありませんが了解です。その素質見極めさせてもらうぞ少年。シロッコ、脇から見ていてもお前には人の痛みなんてわからないだろう。ニュータイプの神ユッピだ。そうだジュド、もし戦うのに理由がいるなら怒りこそが理由なんだ。今は生き残ることだけ考えるんだ。いけるか。この胸が締め付けられるような感覚を。分かった、お前の指示に従おう。不思議だ、
お前といると心のざわつきが消える。先に出るぞ、少年。そう改めて言われると分かんないけど、よし、俺たちも行くぞ。赤い彗星の再来とやらの実力見せてもらおうか。この存在か、まさしく使者。まさかお目にかかれるとはな。シャアアズナブル、これが赤い彗星。今の私はシャアアズナブルという男ではない。無論お前もな。赤い彗星の再来か、なかなか面白い肩書きを考えるものだ。私は自らを器と定義しています。赤い彗星の名もその一つです。